エスケープゴーストフェイス。どうも、ナオヒトです。みんな、この顔にピンときた。ハロウィンとかでね、この仮装してる人とかもいるから知らない人いないと思うけど、1996年に公開されたアメリカの映画スクリームの、こいつはスクリームって名前なのか？ちょっと知らんけど、まあ、その映画に登場する連続殺人鬼がこいつ。今調べたら、こいつの名前がゴーストフェイスだって。なるほどな。スクリーム自体さ、めちゃくちゃ有名だけどさ、俺一本も見たことないんだよね。全部で5本出てるらしいんだけど、基本ホラー映画俺見ないから、ホラーゲームはやるけどね。ということで、早速やっていこう。スタート。すべての物語がハッピーエンドとは限らない。準備はいいか。最高の体験のために、すべてのオーディオ、エフェクトと音楽を 100% オンにしてください。煽ってくるじゃん？煽ってくるじゃん。ああ、ということで、こっからスタートなんだ。こっから入ってきたのね。まあ、いつも通り出られないと。お、ジャンプもできる。フラッシュライトゲットして、ちょっと待って、松明の方がなんか、おしゃれだね。松明で行く。てか、フラッシュライト2個持ってる。これ拾わなくてよかったんじゃん。マジか。松明にしよう。てか、松明もなくても明るいな。松明燃えちゃわないかな、ここ。めっちゃ木でできてるけど、木造だけど、ここ。大丈夫そうか？とりあえず大丈夫そうだけど、え、スクリームってなんかこう、こんな感じなの？なんか外で襲われるイメージだったけど。めちゃくちゃなんか家の中っぽいけど。なんかいるね。これ何？石像？石像だ。なんかアトランティス文明っぽい。アトランティス文明を全く知らないけど。本とかは読めないと。うん。あ、ちょっとやばい。あー、これやばい。ちょっと YouTube 先生に怒られる可能性がある。こういうのは。ちょっと服着といてください、石像でも。えっ、トントントンってすごいリズミカルだったな。全部開かないね、こういうとこ。なんだろう、ここトイレじゃないですけどね。トイレじゃ、あ、開く。おお扉開く音が怖い。お、ループしてんのか。あ、ループしてるぞこれ。え、ループ式だった？あ、なんか電話だけなんかすんごい現代的。現代的な電話だ。周りはなんか中世ヨーロッパ感すごい出してるけど。タイヤとか何これ？さっきあったっけ？あったかもしれない。あっと！え、誰？誰の視点これ？電話だ。電話が鳴ってる。これ、俺が動かしてるわけじゃない。勝手に動いてる。電話を取りに行けっていうことだね。わかったよ。ちょっと待ってくれよ。電話出るよ。これさ、もう、ホラーゲームでよくあるけどさ、電話取りに行ったらもう、切られるのマジやめてほしい。取りに行くだけ無駄なんだよな。びっくりする。こいついつもびっくりする、俺。やめてくれ。やばい。崩れるぞ、この家。あと、このど真ん中のこれ何？悪魔か。悪魔の石像だったんだ。ははん？走ったりはできないね。うわ、びっくりした。勝手に開いた。扉開く音が一番怖いんだけど。あー！真っ赤っかになっちゃった。ラブホテルだったんだ、ここ。あ、ドクロとかある。趣味悪いよ。電話はあるね。こっち行けないんだよな、俺。開いてるドア。閉めないでよ。おお、開いたんだけど。え？これバグじゃない？これ入ったらダメなんじゃない？え、だって今閉まったもんね。じゃあやめてこう、入るの。先行こう。え、ちょ、今混乱している俺は。
あそこに入ってよかったのかどうかちょっと迷ってる。あ、え、あ、まただ。すごいリズミカルに。ノック、あった。いるわ、ゴーストフェイス。ハロウィンですか？ハロウィン来月ですけど、まだ早いですけど。襲ってくるんかい。あ、開くね。やっぱあそこバグっぽいね。ちょっと入ってみようかな。ちょっと入ってきていい？さっきのバグの部屋。よし、戻ってきたよ。入るよ。入ったらバグっちゃうかな。あ。あ。なるほどね。あ、これ以上いけないんだ。オッケー。やっぱバグだったわ。ということで、ループをしてきました。ゴーストフェイス先輩は、なんで俺を襲ってくるんだろう。俺、美味しそうなのかな？あ、わかんない。ゴーストフェイスが人間食うかどうか知らないけど、すげえ近づいてきてる。石像が。お前、勝手に、また電話かよ。取りに行ってもどうせ、切られるんでしょ？どうせ切られるんだよな。でも取らないと先進めないしな。しょうがないな。しょうがないな。取りに行くしかないな。はい。Hello. あ、ハロー。うん、なんつった？フェイバリットなんとかっつってた。英語で喋られてもわかんないんだよな。なんでみんな英語おぉ、石像にすごい体当たりされた。石像に体当たりされたら俺死んじゃうけど。あ、ていうか松明なんか全然意味ないけど、やっぱフラッシュライトの方がいいの？でも明るすぎないこれ。何もなくていいな。松明ぐらい。なんだよ、そういう脅かし方してくんの？ゴーストフェイス先輩。な、あー、なに？え、なんで？なんか爆発した？なんか俺背高くなった。背高くなったと思ったら俺ここ乗っちゃったんだ。俺ジャンプしてないの。爆風で机の上乗っちゃったよ。それより俺怪我ないのか？なんかすげえ余裕で歩いてるけど。さっき何の話してたっけ？何の話してたか忘れちゃ、あ、てか、悪魔の石像がなくなってる。あいつが爆発し、あなんか横歩きしてった。ゴーストフェイス先輩、こっから出てきて、こうやって、カニ歩き。なんだっけ？金ちゃん走り？お、なんか、え、ちょっと待って、開かないんだけど。え、ドアオープンできない。え？なんで？ドアオープンできない。え、なんか鍵とか必要なのかな？え、ちょっとなんか調べてくる。どういうこと？ゴーストフェイス先輩。すごい目立ちたがり屋じゃん。めっちゃ俺に構ってほしいんだ。あったぞ、でっかい鍵が。でかすぎる。でかすぎる鍵があった。鍵とか見つけてくゲームだったんだね。そんな感じのゲームなんだ。あ、いたー。よし。これがもう何周目かどうか全然数えてないからわかんないけど。どうせゴーストフェイス先輩が俺の目の前に現れてくると思ったけど、勝手に動いたね。ポルターガイストじゃ。あ、思い出した、俺喋ろうと思ってたこと。うわ、すごいなんか、ちょっと移動してるね。ゴーストフェイス先輩の中身って可愛い女の子じゃないかな。それを。待って、先輩じゃなかった今。今の中身の人かな？ゴーストフェイスの中身の人かな今の人。そしたらあんまり可愛くなかった。またトントントン。またトントントン。すごい荒れまくってんな。この家。あ！え、誰の視点これ。あ、鍵がある。今回はすごい教えてくれるね。さっきも教えてよ。なんで今回教えてくれんの？あれ、どこ？あれ、ここだと思ったんだけど、違う？
はっ。何なんだよその脅かし方。ない鍵あった。入り口まで戻んないといけない。これ俺見逃してたのかな。いや、なかったよね多分。奥まで行って、あ、絵が落ちてる。踏んじゃった。何？ I can see you。 なんか耳元ですごい囁かれちゃった。もしかしてあの子俺のこと好きなんかな。ごめんな、俺には心に決めた人がいるんだ。君も素晴らしい女性だけど。あ、何これ。あ、電話できんの。あれ使えない、使えないよ。あれで警察に電話すればいいのにね。君もす、あ、さっきの続きね。君も素晴らしい女性だからすぐ見つかるよ。いい人がすぐにね。ま、いやーもう怖い。こ、あ、なんか歌ってる誰か。あー、何？何何何何何何？おお、なんか、ね、屋根裏にすごいネズミがいる。でっかいネズミがいる、多分。はあ、まあ、こっから俺電話取りに行くの？めっちゃ遠いんだけど。あと、この視点いらないね。電話の場所知ってるし。あ、先輩が、先輩電話取ってください。鳴ってますよ。鳴ってますよ。なんで俺がわざわざ取りに行かないといけないの。ちょっと待って、これライトにするか、そろそろ。そろそろ暗いね。先輩。やっぱ雑用は下っ端がやるべきですか。先輩に任したらダメですか。目の前にあんのにな。いなくなってる。なんでトイレ行ったの。ハロー。ファイナルクエスチョン。さっきも言ったな。Are you ready? What? One? Door am I at? え？何？なんかドアがどうのって言って、あー、何？どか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 、なんか後ろに戻れ的なことじゃないのか。何？どっから、どっからトントンしてんの？すごい左から聞こえんだけど。開かない、開かない。え、これ天井ですか。なんかど、はあ、うん、怖いよ。マジでびっくりしちゃった今の。先輩の顔を出されるよりああいう方が怖いわ俺。この鼻だけ新しい。はあ、あ、何、終わったっぽいんだけど。あ、この女の、え、ちょっと待って、あ、先輩いるわ。先輩いる、ここに。この女の人さっき出たね。え、これもやってみようかな。面白そうだよね、これ。ハンテッドエスケープチャプター2。あー、え、これの続きなのかな？やばい。あ、俺先輩と二人きりになっちゃった、エンディングで。先輩全く動く気がないね。固まってるね。女の子と二人きりで緊張してます？ほら、ちょっと、あ、自分の顔見れないんだ、これ。え、自分の顔どうやって見んだろう？見れないわ。多分可愛いよね。お下げの女の子。エンディングでもふざけちゃった。まあ、今回はこの辺で。はい、ということで今回の動画はいかがでしたでしょうか。もし気に入ってくれたらチャンネル登録、高評価、コメントの方をよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあね。